回は F1 の TTC テスト、つまり2年落ちのマシンを使用したテストについて解説します。 TTC テストの目的やメリット、そして実際のテスト風景をご紹介しますので、ぜひ最後までお楽しみください。 TTC テストの概要。まず TTC テストとは何かを簡単に説明しましょう。 TTC テストはテスティングオブプリービアスカーズの略で、 F1 のテスト日程や予算制約の中で実施される重要なテストプログラムです。このテストでは2年以上前の F1 マシンを使用します。例えば最新の技術や空力パーツを試す場合には、現行車でのテストが難しいため、過去のマシンを用いることでリスクを軽減しつつ効果を確認することができます。 TTC テストにはいくつかの目的があります。まず新人ドライバーやテストドライバーが実際の F1 マシンを運転し、経験を積むための貴重な機会を提供します。若手ドライバーにとって F1 マシンの高度な操作を学び、レーストラックでの実践的なフィードバックを得ることは将来の成功に向けた重要なステップです。またチームは TTC テストを利用して新しい部品や技術の性能を評価し、データを収集します。これはレースシーズン中に導入予定のアップグレードを事前に確認し、最適なパフォーマンスを引き出すための重要なプロセスです。さらに TTC テストはシミュレーションデータの収集にも役立ちます。チームは実際の走行データをシミュレーターに反映し、より現実的なシミュレーション環境を構築することで、ドライバーやエンジニアがより精度の高いテストを行うことができます。 TTC テストの目的。 TTC テストの主な目的は以下の3つです。ドライバー育成。若手ドライバーが F1 マシンのハンドリングやパフォーマンスを学ぶ機会を提供します。 F1 の世界では技術の進化とともにマシンの操作も高度化しており、新人ドライバーが実際の F1 マシンを運転し、リアルな状況下での経験を積むことは非常に重要です。 TTC テストはレースシミュレーションや予選の予行演習を通じて、ドライバーが自信を持って本番に臨むための基礎を築きます。技術検証。チームは新しい部品や技術をテストし、その効果を確認することができます。 F1 マシンは常に進化しており、エアロダイナミクス、サスペンション、エンジン性能など様々な要素が改良されています。 TTC テストを通じてチームはこれらの新しい技術が実際のレース条件でどのように機能するかを評価し、最適化します。これによりレース中のパフォーマンス向上や信頼性の向上が期待できます。シミュレーションデータの収集。テストデータをシミュレーターに反映し、より現実的なシミュレーション環境を作り上げることができます。シミュレーション技術は F1 チームにとって不可欠なツールとなっており、リアルなデータをもとにシミュレーターを調整することで、ドライバーやエンジニアはより正確なテストを行うことができます。 TTC テストで収集されたデータはシミュレーション環境の精度を高め、実践に向けた準備をより効果的に行うための貴重な資源となります。2年落ちのマシンの利点。なぜ2年落ちのマシンを使用するのでしょうか。主な理由は以下の通りです。コスト削減。最新のマシンをテストに使うよりも経費が抑えられます。新しいマシンは高価な部品や最新の技術を搭載しているため、これをテスト目的で使用することは大きなコスト負担になります。一方、2年落ちのマシンはすでに製造コストが回収されているため、使用するコストが大幅に削減されます。リソースの有効活用。古いマシンを再利用することでリソースの無駄を減らすことができます。 F1 チームは毎年新しいマシンを開発・製造していますが、古いマシンは廃棄されることが多いです。 TTC テストではこれらのマシンを有効活用し、貴重なリソースを最大限に生かすことができます。また過去のマシンの設計や技術が新しい技術のベースとなることもあり、継続的な技術開発をサポートします。安全性。実戦で使用されなくなったマシンであるため安全性が高いです。これらのマシンはすでにレースで使用され、その性能と信頼性が確認されています。また最新のマシンと比べて性能がやや劣るため、テストドライバーにとって安全な環境での練習が可能です。これは特に新人ドライバーにとって重要であり、彼らが F1 マシンになれるための安全なステップとなります。 TTC テストの実際。ここでは TTC テストの実際の様子を見てみましょう。まずドライバーがどのように準備をするのかを詳しく解説します。ドライバーはテスト前にフィットチェックを行い、シートポジションやペダルの位置を調整します。これにより最適なドライビングポジションが確保され、テスト中に最高のパフォーマンスを発揮できるようになります。次にドライバーがマシンに乗り込みます。安全装置の確認やテレメトリーシステムの接続が行われ、ドライバーとエンジニアがコミュニケーションを取りながら準備を進めます。
ヘルメットとハンズデバイス、頭と首の安全装置が装着され、ドライバーは万全の体制でコースに挑みます。ドライバーがコース上でどのように走行するのかについても解説します。テストプログラムに基づき、異なるセクターでの走行や特定のセットアップ変更の評価が行われます。ドライバーは各周回ごとにエンジニアにフィードバックを提供し、マシンの挙動やセットアップの効果を確認します。また、エンジニアがテストデータを収集し分析するシーンも紹介します。各種センサーやテレメトリーシステムを通じて得られるデータはリアルタイムでモニタリングされ、詳細な分析が行われます。エンジニアはこれらのデータをもとにマシンの性能や設定の最適化を図ります。テスト後にはドライバーとエンジニアがデブリーフィングセッションを行い、テスト結果を共有し、次回に向けた改善点を議論します。まとめと結論。最後に TPC テストの重要性を再確認しましょう。 TPC テストはドライバーの育成、技術の検証、そしてシミュレーションデータの収集といった面で非常に重要な役割を果たしています。これによりチームは次世代のドライバーを育成し、最新技術の効果を実証し、シミュレーション環境を現実に近づけることができます。ドライバー育成においては、若手ドライバーが F1 マシンの高度な操作を学び、自信を持って本番に臨むための基礎を築くことができます。これは彼らが将来のレースで成功を収めるための重要なステップです。技術検証においては、チームが新しい部品や技術をテストし、その効果を確認することでレース中のパフォーマンス向上や信頼性の向上を図ることができます。これによりチームは競争力を維持し、常に最先端の技術を導入することが可能になります。シミュレーションデータの収集においては、テストデータをもとにシミュレーターの精度を高めることで、ドライバーやエンジニアはより正確なテストを行うことができます。これによりレース前の準備がより効果的に行われ、実戦でのパフォーマンスを最大限に引き出すことができます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいねボタン、そして解説してほしいテーマがあったらコメント欄に書き込んでください。動画で取り上げて解説していきます。